はいらっしゃい。まず捕まるって前提でお金をもらってる。これがおかしいんで、結局捕まらなかったら自由に使っていいわけないでしょ。逮捕されなかったら。そうね。さあちゃんいらっしゃい。支援する側も絶対これに使ってねって渡さないだろう。いや、支援してる人は逮捕されるって言われたから、わざわざ交通費使って会いに行ってるわけだよ。そうそうそう、人としてない。ゆずこしょうちゃん次そのコメントしたらブロックしますね。同じコメントしないで、邪魔だから。嫌なら水にゃんとこ行きな。嫌なら水にゃんとこ行け。用ねえよ、ここには。どうせあっち行きこっち行きで違うこと言ってんでしょ。違う意見を。ブロックしてくよ。変なのは。しつこいのは。キュッチいらっしゃい。ポムちゃんいらっしゃい。いや、聞いてるとかじゃなくて石を投げてくな。石を投げるな。ね、石をただ投げたいだけの人と話したくない、私は。いやー、台本だと思うよ、私は。なんで捕まるって言ったらお金をもらえるの？罰金で出てこれるから。だったらテロップ変えろや。なんでてめえにメールされなきゃいけねえんで。じゃあ来んなよ。おはよう、チャスちゃん。ありがとう。聞く耳はないんかって私の枠だからね。私の枠だからね。ね、金梅リスナーが来られても、うっとうしいだけだから。あっち行ってきな。ちょっと待って、流れちゃうね。よいしょ。よいしょ。つぶにゃんも関係してたのって、前回、そうだね。共通のリスナーさんが支援してるね。今回も同じ二の舞にならないようにはと思ってるけど。クラさんいらっしゃい。テロップ同意です。配信者に〇〇しろよって言った？なんて言った私。ちょっと待って、流れちゃうね。しろよって何を言ったの？いや、前回の深夜町にはがっかりしたけど、今回、ね、もう反省してんのかなと思って、前回の二の舞にならないかなと思って様子見てたけど、結局反省してなかったよねって話をしてんの。かもしれないんで支援を募るのはちょっとねって。詐欺で捕まってほしい。捕まってほしくはないけど、本音はね。深夜町は逮捕されてほしくないけど、治ってほしいけど、でもこのままじゃほんと前科ついちゃうからね。捕まってほしいなんて思ってないよ。お世話になったしね。深夜町の方がマシなら深夜町のとこ行ったらいいんじゃない？今やってんじゃない？ふわっちで。いや、ついてるかもしんないけど、これ以上増やす必要はないんじゃないかな。エステはよもぎ虫してたよ。だって私逮捕されるから振り込んでくださいって言ってないもん。やり方がやばいよ。ほんと露骨すぎて。保釈金詐欺。
逮捕されるから、かもしれないからって言ったって逮捕されるかもでしょ。で、お金振り込んでくださいでしょ。振り込むでしょ。で、振り込んだら振り込んだで逮捕されなかったからこれ支援金として使えますって。その何回やんの？ 2 回目じゃん。コーラしつこいね。支援した人はお金返金してって言ってないとは思うけどね。うん。そこはちょっと私は分かんないな。コーラちょっとすごいな、コーラ推しが。うん。できないって吐いちゃうから。分かってて振り込んでないと思うよ、初見さんは。前回の人も本当に、私も騙されたもん。逮捕されるのかなって。まっちゃんはもう、ブロックだね。もう解除しません、ブロックしたら一度。まっちゃんさよなら。上がっても来なかったしね。支援した人が訴えることって実際できんの？いや、初見さんは騙されちゃうよね。うん。高校生でも1万2万振り込んじゃうんじゃないかな。うん、まあおかしいよ。かもって言って振り込むのは。でも、うん。優しい人だっているからね。やっぱ世の中には。1000人見てたら2人が騙されるからね、2人が。その2人がね、もし10万でも1人ずつ払ってくれたら20万でしょ？で、ガチ勢の人たちだって1万円ずつかき集めたら10万。だって、携帯代をね、払ってくれてるリスナーさんがいるんだから10万円。いるでしょ、そりゃ。ポーンって出す人。そう。やっちゃんの場合はもう使っちゃうからね。逮捕されるかもしれないからって言ったら、集めたお金を自分に使ってしまうから、だったら別に逮捕されるって言わないで、普通に支援してくださいでいいんじゃないかな。いや、やり方だよ。やり方が露骨すぎるよ。支援してくださいでいいじゃん、別に。なんでわざわざ逮捕されるかもって言ってお金こじるの？そうだね。なんか、書かせればいいかもしれないね。こう、逮捕されるた場合の罰金に使ってください。でも、逮捕されなかったら、でも返してって言えるかな？大人のリスナーさんが、そもそも。ニムシブロックね。お疲れ様でした。しつこいよ。この間も。書かせても、構成、書かせても構成、何にしない限り、カノンさん。ふわっちでやってない？もう終わっちゃったってこと？ガチ勢だったら、嫌われたくないとか思って返してとは言えないからね。まあそうだね、そうなるね。招集公正招集公正招集っていうの？そういうのにしないといけないってこと？どうやって？西ムだったら。普通に逮捕関係なく支援してくださいって言ってたし、君のことも悪く言うなって言ってたのに、君はすごいね。普通に逮捕関係なく支援してくださいって言ってた。それ後付けじゃなくて、渡したという証拠がないと難しい。後付けじゃなくて。さっき言ってた。それ後付けでしょ。そんなの私聞いてないよ。最初の配信で。逮捕されるかもしれないって言ってたよ。罰金に出れるって。口座がなんか凍結されたとか使えないとかそういうのもあるけど、どうなんだろうね。新しい口座ができたのかな。よくわかんないね、やっちょは。まだいた？コーラおばさん。やめて、コーラおばさん。いや、リスナーさんに少し賢くなってほしいっていうか、配信者クズだよねっていう話だよね。普通に真っ向にさ、雑談して、
お金もらったらいいのに、なんで逮捕されるかもとか、ねえ、コーラやめて、マジで。お金が人を変えちゃったんだろうな。そんな人じゃなかったけどな、最近のやっちょは。最近っていうか、1回目のその逮捕の保釈金が詐欺の時で。説得力がないって思う人はここ見なくていいよ。そうだね、リスナーが保護者だね、完全にね。にゃんつばいらしい。そもそもお金をもらおうとしてるとこから違う気がする。まあそれはそうだね。逮捕慣れはしてると思うね。お前が偉そうに語るな、引退詐欺。私引退するって言ってないよ、配信で。一度も。引退はしませんって言ってるよ。普通に支援金で生活してますっていうのと、警察に捕まるかもしれませんって集金するのとは違うと思う。そう、そういうこと。別に偉そうに言ってないっすよ、私は。リスナーのこと思って言ってんだよね、深夜町の。まあ、自分含めね、自分のリスナーさんも深夜町のファンがいるから、結構被ってるからね、女の子。暗い気持ちにコーラ。なんでアダルト配信が古事記なの？どうしてなぜ？それなりの放送してんじゃないの？本当にそうだよね。まあね。まっとうに仕事してる子が多いんだから、こんな底辺。まあ配信業っていうのはないからね、そもそもね。そうですね。支援に頼りすぎってか、お父さんになんで相談しないんだろうね。まずは親じゃないの。だってめちゃくちゃ稼いでると思うけど、なんでもやっちゃおう。ふわっちでも月だって70ぐらい稼いでるでしょ。なんでお金ないのって話じゃない。使いすぎでしょ、普段から。貯めておけばさ、ね、こういう時もリスナーさんに頼んなくても、ね、何に使ってんだろうね。70も、そんな、いい生活してるように見えないけどね。別に家賃払ってるわけじゃないと思うし。そうだね、携帯代10万以上って言ってたね。警察出すのはないと思う。まあ、警察の方の、その通話とかも配信に載せちゃってるから、どうなんだろうね。そういうとこ突っ込まれちゃうから何したいのかなと思っちゃう。出さなきゃいいのに。嫌われ配信者ランキング1ありがとうございます。ないけどね。嫌われる配信者になかったけどね、名前。はい、支援はチップだ。あげたくなきゃあげなきゃいいだけ。大金をね、支援したリスナーさんからしたら、なんで遊んでんの？なんで台本にしちゃったの？って怒ってたね。何いや、リスナーさんが悪いわけじゃないよ。やっちょはブレないとかブレなかったはずなんだけど、なんで急にブレた？妊娠詐欺っていうか、あれネタでしょ？妊娠詐欺でこじってないよ、私。そもそも金梅がやろうって言ったネタだし。ネタでしょ？にわかすぎこいつの YouTube 見てから来いや。見てると思うよ、みんな。そばには知らない人いないでしょ？そもそも。そう。アンパンマンさん、そこね。原因作ったの誰っていう話。巻き込んだの誰って、煽ったの誰って。じゃあそのおしっこ事件、やれよって言って煽ったの誰？ボスがいたはずだよね。じゃあ誰？やっちゃったのは仕方ない。でもあの状況だったら、男のノリならやっちゃうんじゃないっていう。
詐欺とは思ってないんじゃないって。詐欺っていうかやっぱ、どうだろうね。詐欺っていうかギリギリだよね、やっぱ。怒ってるリスナーもまた次ヤッチョが捕まるかもって言ったら振り込むんだろうね。いや、振り込むでしょう。1万2万なら。肝硬変で、まあそれも似たでしょ。検査入院で騒いでたぐらいでしょ。集金でしょ。誕生日でまたお金入って、その次も、ね、また警察ネタでお金も入るし。まあ、あやさんね、その話はもう謝罪もしてるし終わってる話だから出さないでね。トマニャンの笑顔は世界一。ありがとう。お金ある人が払ってるんだから、ちょっと待って。お金がある人が払ってるんだから問題ない。はい、いいですか。お金が待って。やっちょリスナーの家泊まってた。あ、そうなんだ。それはいいと思うけどね。コミュニケーション取ってるわけだし、リスナーさんと。お金がある人が払ってるっていう証拠はじゃあ。そう、お金ない人の方が支援してるんじゃないかな。ちゃんと寝てるよ。お金がある人が払ってるって、どういうこと？どこ情報？無理してるかもよ。まあね、お金があるないじゃないね、確かにね。まあ危機感がないっていうかもったいないよね。本当に天真爛漫でいいとこあるのに、自分で自分の首絞めて。無理してまで払う必要性がわかんない。だから、まあホストに貢いでる感覚なんじゃないかな。わかんないね、私も貢いだことないから。できる範囲1万2万なら、ね、花火投げたりとかしてるけど、応援したい人に。わかんないね、どういう感覚なのか。やっぱ助けたいとかじゃないのかな。それぐらい大好きだから。そう、支援はいいけど、騙すのが良くない。そこなんですよね。無理してまで払ってあげたいのなら、それはそれでいいなと私なら思う。あ、どんな理由であれってこと？騙されたと思ったなら高い授業料と思うしかない。バランスが取れてるでいい。まあ意外にもあれだね。支援に関しては賛成派なんだね。みんなはね。びっくりした。そうなんだね。じゃあ例えば、私が同じことしても叩かないってこと？じゃあよく考えて。私がもし、じゃあ FC2 で出頭命令来ました。で、罰金払わなきゃいけないお金どうしよう。振り込んでください。で、もし次の3日経って配信しません。3日経って、じゃあパンケーキ食べる配信してました。どうなる？叩かれるよね。そういうことだよ。誰がやったら許されるとかじゃないんだよ。誰も振り込まない。そんなことないんだよね。かっこいいさんっているんだよね、私にも。やっちゃのこと思ってるよ。思ってなかったら言わないし、私も。やっちょに関しては心配してるし、やっぱ戻ってきてほしいと思ってる、前のやっちょに。でも、詐欺師のおじさんに関しては、私は別に、どうとでもなれと思ってます。やっちょに関しては戻ってきてほしい。前の、閲覧じゃないよ、中身だよって言ってくれてた、純粋なやっちょには戻ってきてほしいね。やっちょに言って届くかな？リスナーさんの言葉の方が届くんじゃないかな。お前が言う権利は一切ない。あるんです。言う権利は。配信者だから。じゃああなたが配信やって私を叩けばいいんじゃない？どれだけ影響力があるか。少なからず私でも影響力が今はあるんですよ。なぜかっていうと YouTube にアップされるから。拡散されるんですよ、私の言葉。あなたが
ね、配信を撮っても拡散はされない。でも私が YouTube とかで拡散の影響力は少なからずあるんですよ。だから配信撮ってます。わかりますか？言ってる意味。被害者が出ないためにこれ以上。うん。どんなに叩かれてても、職員さんがもうついてる以上は少なからずあるんですよ。影響力は。やっちょのことを心配するぐらいの余裕あるの？余裕とかの問題じゃないでしょ？やっていいことと悪いことってあるんじゃないの？うん。拡散されますよ。リスナーさんの声は拡散されないけど、私が拾う声っていうのは拡散される。だから、選んで読んでるでしょ。ここ必要だなっていうところは。わかる？うん。自分が好きな人なら許す、自分が嫌いだから許さないっていう矛盾な世の中だね。つばにゃんこんにちは。そうだね。でも、例えばさ、みずにゃんの枠で新やっちょのこと言ってたら、みずにゃんを擁護するだろうね。やっちょのことを叩いて。うん、場所にもよると思うけど。まあそんなの関係ないですよ。私は、自分が思うことをね、配信でやっていこうと今後ね、考えております。よろしくお願いします。そう、のりのりさんね。そういうこと、そういうこと。うん。拡散されて笑われてるんだね。どうぞ笑ってください。うん。どうぞ笑ってください。それで救われたリスナーさんも一人二人出てきたらいいなと思ってます。うん。そばにゃんらしくていいの。ありがとう。カツラではないですね。そういうのコメントはちょっと読まなくてもよかったかな。配信者がふわっちは唯一、稼げる場所だから詐欺師が汚されたくないよね。どういうことだ？やっちょは、誰が言っても変わらないと思う。配信に関しては内容よりも配信で沸かせたい。じゃあ延長芸含めってことか、今回。そういうことね。うーん。まあ、じゃあ、今回の件で、ね、例えば、通報が行って、まあ今ね、ツイッターの方も凍結かなんかされてるらしいけど、まあそういう被害が今後ね、大きくなっていくのを自業自得で止めれなかった、やっちょのその炎上芸を止めれなかったのも、まあやっちょ自身の自業自得っていうことで解決でよろしいでしょうか。ね。うーん。よろしいでしょうか。解決。うん。もうしょうがないよね。ヤッホーいらっしゃい。ちょっと、電波が悪い。売名に必死だけども、オワコンだよ。オワコンでありがたいですよ。ね、メイク配信で500人も来ていただいて。疲れてってバレた疲れたね。前に、放送で保釈金としてもらった金、逮捕されなくても支援として自由に使わせてもらえます言ってたから、分かった上で支援するのはええんちゃう。そうだね、分かった上ならいいかもしれない。うん。ただ、途中から来たリスナーさんに関しては、ね、罰金で出れるっていうのを主張してしまった時に来たら、その言葉を聞いてない状態で支援しちゃってるから、どうなんだろうね。1から10まで聞いてないリスナーさんもいるから、そうなんだよね。引退詐欺してないですよ、私。引退するって一言も言ってないです。見直してください。私の YouTube。大変だろうけど。にわか囲いばっかでよかったな。どこにいるにわかの囲いさんどこにいる？古いけど、うちリスナーさん。1から10まで聞いてなくて支援は自業自得だぜ。まあそれを言ってたらね、まあ、被害者は出るだろうね。その他に迷惑がかからなければいいやない。その他に迷惑かからないんですか、じゃあ。その他に迷惑かかりませんか？
まあそうだね。うん。うーん。その他に迷惑かかってんじゃない？リスナーさんに迷惑かかってんじゃないの？支援して痛い目見たリスナーはもう支援しなきゃいいと思う。それでも支援する人はまた被害に遭っても自己責任。まあそうだね。私なら支援しないかな。うん。過去の放送見ればね。普通にし、普通に支援で生活してますっていう内容の配信ができないのはかわいそうだなとは思う。釣りで支援してもらってるってことだもんね。でもふわっちで稼いでんじゃないの？使いすぎなんじゃないの？オフパコとかで。結局、ねオフパコで自分がホテル代出したりして使っちゃってんじゃないの？被害芸が大好き。そんなことないと思うよ。それはなんか、その支援した人の気持ちわかんないから言えるんだよ。結局他人事だからね。私もだって支援したいと思わないもん。やっちょに。面白い配信してたら、ね、アイテム投げたいなとか思うけど、そんな逮捕されるかも支援してくださいって言ってさ、って思うよね。配信できないんでしょってしばらく。なんでみんな支援するんですかね？好きだからじゃない？信者だから。好きが超えちゃってんだよね、多分。信者だから。それで支援する人ってどうなんだろうか。様子見て変わった時の深夜中には支援したいと思ってるリスナーさんいっぱいいるんじゃないかな。そうだね、宗教だね。それはもうどこの配信も言えるけどね。ある意味ね。ニンニクじゃねえから、これ。鼻だから、私の。大原教だから、何それ漢字読めないな。何がね？白がね？私はそうね、見直してます、自分の放送は。献金ってどういう意味？外事ってなんだよ。意味教えろよ、外事って。そうですね、自分で支援できる範囲。例えば2000円とか1000円とかならいいと思うんじゃないですかね。1000人で1000円支援したらいくらになるの？何の動物に似てるって言われる？そうね、ゴリラ。メスゴリ。そう、警察芸はね、寒いよね、やっぱね。深夜町逮捕について一言、逮捕されないと思うけどね。さきちゃんいらっしゃい。なんつも、ちゃっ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 ちゃ。まあ、結果、出ました。もう振り回されて疲れた。もう振り回されて疲れた。茶葉には負けないでねって。ありがとう。自分も支援されてんだから人のことを、私今支援もらってないですよ。支援してっていう生活じゃない。自分も仕事してるんで。お小遣い稼ぎでふわっちはやらせてもらってるけど、花火投げてとか言ってないですよ。支援する人はもっとお金の重要性を見直すべき。それができない人は勝手にあげて勝手に泣いてればいいと思う。正論ですね。出た正論。確かに。まあ、支援したお金を返せっていうのはまたね、みっともないからね。そもそもね。お金ある方はふるさと納税しようよ。なら同じじゃん。もらい方が違うよね。逮捕されるからって言って支援させるのは違うよね。それ騙しだよ。私が何言いたいのか理解して、まあ私口下手だからね、さっき言っても最初に話したから、そこで理解してくれたリスナーさんいっぱいいるんじゃないか。途中からの人はね、ちょっと途中からだからわかんないと思うけど。ふるさと納税が一番いいね。
花火投げてって言ったじゃん。花火投げてって言ったのは、前ね、配信業の時ね。花火を、花火師さん募集とは言ったけど、花火を投げろとは言ってないですよ、私。見返りがあるからね。ありがとうございます。つばにゃんのこと陰ながらいつも応援してます。ありがとうございます。優しさ伝わりました。昨日も言ってました。昨日なんて言ってた私。言ってないよ、そんなこと一言。花火の見返りについて配信で面白いことするか、あとはネームバリューで引っ張るかじゃない。引っ張るっていうか、好きだなって思ってもらえるかじゃないの。BGM はね、ジャズだね。ホストに金使うより、お花に金使っても何の見返りもないよなって。どうだろうね。どういう裏でやりとりしてんのかわかんない。どういう見返りとかないんじゃないかな、深夜中に関しては。コメント読んでもらえないから別枠行ってきます。何のコメントしてた？何のコメントしてた？エリナちゃんいらっしゃい。見返り期待して支援しても見返りはないでしょうって。まあ、どうだろうね。配信者によってまた違うからね。ラジコン配信者もいれば、ラジコンにはなりませんよって、もう公言してる配信者もいるから、私はラジコンにはならないってずっと言ってる。だがしかしたかし、支援者さんが、大金をね、振り込んでくれたときは、私は企画やるようにしてました。それはリスナーさんが、なんかやれって言って振り込んだお金じゃなく、やっぱ企画で使いたいなと。まあ、自分で決めて、それで喜んでくれれば、楽しんでもらえればと思ってやってたね。配信者によってまた違うんじゃない？そこの見返りは。例えば、リスナーさんからもらった食べ物で調理したりとか、それもリスナーさん見て楽しんでくれるから。見返り求めて支援するの、それはリスナーさん一人一人ね、人間性があって、考えがあるので、それはわからない。自分のことをいいように言うよねって。愛花さんは何？金梅のリスナー？お疲れ様です。そっち行って。ここ来なくていいよ、もう二度と顔出さないで。ね、彼氏と仲良くやってください。ね、彼氏さんとイチャイチャして、ね、金梅の支援したらいいんじゃないの？頑張って、花火。匿名で。頑張ってね。はい。情報入ってるんで、全部。だがしか怖くないよ。情報通だもんだって。だがしかしょうがない、そこは情報入っちゃうんだから。一回コメントしたらね。違う、お金あるんだよ。お金あるやつがこじってんだよ。絶対あるって。金梅なんて、絶対あるから300万以上貯金。だって何に使うの？食事っつったってたかが知れてるでしょ。いや、ステーキでしょ。何に使うの？服だってね、毎日同じの着てるし。いや、絶対あるって。警察ネタしないと無理。でも、過去放送いいと思うけどな。お店が合わなくて辛いけど辞めにくいの。それは、店長さんに話して辞めるか。まあ、辛かったら飛んじゃえばいいよ。前はそうね、こじってましたね。こじき配信者でしたね。今は仕事してますよ。ないと思ってアイテム投げる。まあでも、財布の中にすごい大金入ってたよ。深夜っちょは。
こんな入ってたよ。まあ、言わないよね。本当に持ってる人っていうのは隠すよね。俺は93円だけど。それは、やばいね。生ポ生活ですか。スバニャはこじってももらえないもんね。そうなの。もらえないの。うん。だから働いたの。ガジ吸ってるぞ。なになに？
ありがとうございます。多分流し